こんにちは。今回はインスタグラムに寄せていただいた質問箱の中から回答をしたいと思います。今回はプライベート編ということで、プライベートな質問とか悩みについての回答をいたしました。では1個目いってみたいと思います。アスカママは心と体が疲れた時は休みますか、それともがむしゃらに働きますか。私はですね、疲れたなと思うと休むようにしております。休むっていうのは、まあ、眠るとかね、まあ、リフレッシュするとか全部込みなんですけども、できるだけ仕事を1日休むようにしております。でだんだん病んでくると自分の中のパフォーマンスが落ちるというか、同じ時間働いてもなんか物忘れしたりとかね、こう頭の中に入んなかったりとか、作業効率が下がっていつもと同じ量仕事ができなかったりとか、だんだんそういうことも含めて嫌になってくるんですよね。だからなるべく1日もうシャットアウトして、もうシャッとね、もう今日は休みっていうことで1日休むようにしております。会社員の方だったらまあ取りづらいかもしれないんですけど、有給取ってみて1日ね、好きなことしてみるとか、ダラダラしてみるとか、そういうねリフレッシュの仕方がいいんじゃないかなって思うんですけども、私もその1日を休むようにしていて、夜予定が入ってるのドタキャンはどうしてもできないんで、まあちょっと今日だったら予定ないし、ずっとちょっと張り詰めてた糸がこうね、体の中でね、こうピーンとなってて、それがもう限界に来そうだから、まあこの辺で休憩取っとこうっていうことでお休みいただいております。でそうすると今日はたくさん休んだし、好きなこといっぱい時間割いたし、携帯も見なかったし、明日からまた頑張ろうみたいな感じでやる気が出てきます。私の中では、まあ、そうやって一日休みを取るということで気分転換をしております。では2つ目の質問いきたいと思います。で2つ目の質問は、親へプレゼントしたいんですけれども、美味しいお手頃なワインはありますかという質問をいただきました。で前回ね、こう質問箱でもこの質問いただいたんですけども、私がおすすめしていたのはね、その時はニュージーランドのクラウディーベイっていうお酒をおすすめしました。でそのクラウディーベイのいいところは、まず美味しい、そして安い、リーズナブルなんですけど、で赤も白も両方あります。でなんたってスクリューキャップって言って、こういうね、こうひねって開けるタイプのキャップなんですよ。だからコルクを抜く作業がいらないので、簡単に開け閉めできて保存も便利です。こういったワインは、まあ、プレゼントしても、お父様お母様もね、パパッと開けて、手軽に飲めると思うので喜ばれるかなと思います。でこのワインは私が以前ねやっていたバーのグラスワインで使っておりました。だからハウスワインだったんですけども、結構好評でね、私自身も好きで持ち帰って家でも、飲んでおりました。で他にももう一種類ちょっとおすすめがあるんですけども、それは今度はアメリカのワインなんですけども、ニュートンというワインですね。ニュートンアンフィルタードシャルドネ、そしてニュートンアンフィルタードカベルネソーヴィニヨン、この2つとても美味しいので、こちらおすすめです。値段はさっきのクラウディーベイよりも少し高いんですけども、それでも家で飲めるね、美味しいリーズナブルなワインだと思っております。でこれはコルクのタイプなんですけどね、シャルドネとカベルネソーヴィニヨン両方美味しくて、この間行ったグランピングでこれを3本3本持って行って7人で全部飲み切りました。で女の子たちも美味しいって言ってくれたので、ほんとすぐなくなってしまったんですけども、お肉料理にも合うし魚にも合うし、お家で飲むのにはとてもおすすめなので、手土産とか、まあ、プレゼントにね、よかったら使ってみてください。では3つ目はどうしたら冷静でいられますか。冷静じゃない時もありますよ、私も怒ったりとか、なんか楽しくてテンション上がっちゃったりとかね、いろんなパターンがあるんですけども、まあ、ただお仕事で、まあ、一定のやる気というか一定のコンディションというか、私はいつも最低6割の力で仕事しようと思っていて、大体はやっぱり100点のがいいんですけども、8割9割を目指して仕事しております。というのも悪くても6割なので、とっても疲れてる日とか、もう今日は本当に自分の中のパフォーマンス上がんないなっていう時でもね、なるべく平均点以上の仕事しようと思って最低6割目指して頑張っております。でたださっきみたいにね、1番みたいな、もう本当にやる気がなくてしんどい、私今日6割切ってるなって思う時は休むようにしてるんですけども、なるべくね、いろんなこと考えながら保険をかけてね、全ての物事に対してこうなった場合こうしようとか、もしこれがダメでもこうしようとか、あとこれがうまくいかなかったら今度はこっちの答えを用意していた方をやろうとか、そういった風にたくさんの選択肢を置いて、なるべく8割9割の仕事ができるように常に心がけていれば、あんまり気持ちがね、こうくじけることもないですし、はあ今日できなかったがっかりとかね、
イライラしたりとか、他人の失敗とかね、なんかあってもね、まあ、私が答えを用意できてなかったのが悪いんだとかね、私もっとこういい答えをね、3週ぐらい用意しておけばよかったとかね、いろんなこと考えられるので割と冷静にいられます。だから一番大事なのは同じコンディションで仕事できること、そして答えをたくさん用意しておくことが冷静に言えるポイントなのかなって思っております。まあなかなかねできないんですけどね、これもね、ほんとしんどい時っていい答えも浮かばないし、いい方法も浮かばないし、6割以下の仕事で今日私ついてないなって思うこともあるんですけども、でもなるべくね、一定で仕事するのが冷静さを保つ秘訣かなって思っております。では4つ目の質問に行きます。専業主婦になった友達と価値観が合わなくなってきました。私は働きたいのですが、夢を語ると否定されてしまいます。中学校からの大親友なんですが、このまま距離を置こうかと悩んでおります。これは私もすごく実感することがあります。女性ってやっぱりライフスタイルの変化によって友達変わってくると思うんですよ。学生時代ってみんな同じじゃないですか。同じ時間に学校来て、同じ時間に帰って、でまた同じ時間に集合して、まあ、勉強さえしてればそれでいいみたいなねところがあるので、あんまりねこうね時間の流れは大差ないと思うんですよ、一日の使い方っていうのは。その中でね習い事をしたりとか他の勉強したりとか、まあ、そういう子もいるとは思うんですけども、でもやっぱスタートは同じ、学校が始まる時間っていうのをスタートしてるから、まああまりね大差ないっていう感じなんですけど、それから高校卒業して就職する子は就職して、大学行く子は大学に行く、でその後また就職する子は就職して、結婚する子は結婚するっていう風にこうどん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 分岐点が分かれていくと、やはり、まあ、パートナーになる方、結婚したらね、まあ、旦那さんとか子供ができたらその子供に時間を割くのは当然のことですし、そのまま仕事をする方はやっぱキャリアを積むためにね仕事が一番大事っていうのもすごく理解ができます。でこうなってくるとやはり一番大事なことがね変わってくるんですね。子供の頃一番大事なことってやっぱ学業ですね、学校の成績だったりとか、まあ自分の行きたい進路に向かった学習が大事になってくるかと思うんですけども、大人になると本当選択肢が広がるので、時間の使い方もお金の使い方もあと周りの環境も全部変わってくるので、高校時代とか中学時代の大親友がそのまま大人になって大親友かっていうと、まあ難しいかなっていうのは思います。あと大人になれば金銭感覚によっても結構交友関係変わってくると思うんですよね。まあ、例えばね、私専業主婦だから毎月お小遣いこんだけしか使えないっていう方と、私は働いていて、そして毎月これぐらい使えるからっていうことだとね、まあ同じランチだったり旅行だったりはね、まあどんどんできなくなっていきます。まあ、それが普通なんですけども、それって一番大事なものが変わってきてるのでしょうがないと思うんですけども、でそうなれば、まあ、それはそれで新しいステージの友達ができると思うんですよ。まあ、仕事の中で出会いもあるだろうし、子供が生まれたらその中でね、ママ友だったりコミュニティができて新しい交友関係が広がると思うので、あまりこう昔の親友とか、まあ、寂しい気持ちがあってもね、そこに固執せずに適度な距離感でお付き合いするっていうのがねいいんじゃないかなって私は思っております。では5つ目、こちら最後の質問なんですけども、自分が運が良いか分かりません、一番は努力だと思うんですけども、どうやったら運が上がりますか。私は運がいいって思ってる方どれぐらいいらっしゃいますか。これ考え方だと思うんですけども、私は運がいいって思ってる方って基本的に運がいいと思うんですけど、まあ、引き寄せの法則みたいなのがあるんじゃないかなと思っていて、運っていうのは上げれると思うんですよね。どうやって上げていくかっていうと、過去のやってきた体験とか過去の学習によってそれらを全部ね、まあ、失敗したこと、例えばこの準備だとここは失敗して怒られたとか、こんだけのことだと、まあ、これができなかったから今度気をつけようみたいな、どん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 経験値に基づいたリスクを排除していくことによって、まあ、成功率が上がると、そうするとどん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 運がいい人、私って運がいいな、うまくいったなって思える体験が増えてくると思うんですね。だから過去をやってきたことに対して反省と新しく改善を繰り返すことによって運が上がると思っております。準備を全くしてない人と準備をたくさんしてきた人、同じことするとやっぱり準備をしていた方がそれはいい結果が出やすいと思うんですね。で何にもしなかった人が、まあ、それ急にやったとしてもなかなかねいい結果出ないと思うんですよ。そういった積み重ねが日々起こることで仕事だったり、まあ、プライベートだったりね、うまくいくことが増えてくると、私って運がいい人生だなって思えることが増えるんじゃないかなって思います。ということで今回5つの質問に答えてみました。皆さんもぜひよかったらね、インスタグラムでたびたび質問箱をしているので、よかったら応募してください。それではまた。